ソースの形に書かれてましたけれども、もう一つ。あれだからわざわざ肉だけでも完全に美味しいんですけど、野菜の彩りをこう乗っけることでしゃべっちゃうんですね。違いますね。でこうね、パプリカまたね、一緒に食べたり別にいただいたりね、楽しみ。パプリカ、ズッキーニ、ナス、格子状に乗せて。パプリカ、ズッキーニ、ナスってのはもう女子三大大好きですからね。はい。